はい、整体院カズ院長のカズです。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、本日もですね、健康でお悩みのあなたに健康に関するヒントだったりアイデアをお伝えできればと思います。はい、前回の動画をご覧になっていただいたあなたはお分かりかと思うんですけども、今回ですね、神奈川県のですね、武蔵小杉で腰痛専門と便秘の専門のですね、整体院をされている伊藤先生にですね、来ていただいて、便秘のですね、原因と解消法というですね、お話をさせていただいています。で、前回は便秘のですね、原因というところをお伺いさせていただいたんですけども、じゃあ今回はその原因のもっとこう具体的な原因と、それとそれに対する対処法っていうところでお伺いさせていただければと思うんですけども、はい、じゃあ伊藤先生いいでしょうか。バトンタッチさせていただいて、便秘の原因っていうところをまず、はい、教えてください。はい、で、便秘の、根本的な原因なんですけれども、食事と、腸の問題と、筋肉の問題、この3つを大きく掲げてます。はいはい、で、前回の動画でもお話しした通り、1つのものだけやっても意味がなくて、複合的にやっていきましょうということなので、便秘の原因を3つ書いたんですけれども、食事だけとか、腸の、問題だけ解決するとか、筋肉の問題だけ解決するっていう、その場しのぎの動画っていうのは僕はお伝えするつもりはなくて、根本的にやらなきゃいけないっていう問題定義っていうのが基本的なその世間とか の、はい、テレビとかでもなくて、その場しのぎで食事だけ、その場しのぎで腸だけのマッサージだけっていう形が多いので、今回は複合的にやっていきましょうということでお伝えしていこうと思います。で、食事なんですけど、大体の方がやっぱりこうプラスして何かをとって、便秘を改善していくっていう形が多いんですけれども、実際食事ってもっと大事なことっていうのは、腸に負担をかけないようにしなきゃいけないので、食事って書いてあるんですけど、取らないような取ったらいけないようなものっていうものがあるんですね。例えば、そうですね、小麦だったりとか、あとはお肉をたくさん食べてしまうだったりとか、そうです、あとは白砂糖、だったりとか、その辺が腸の原因、便秘の原因になるのかなっていうのを思っていて、で、食事でこう食べていった方がいいというものも もちろんあるんですけれども、それはその食物繊維ってよく言われるんですけど、不溶性と水溶性っていう2つあるんですけれども、皆さん大体取ってしまうのって不溶性だけ、レタスとかああいうキャベツとか、糸くずのような水に溶けないですね、水に溶けないようなものですね。なので水溶性っていうと海藻とか、ネバネバ系とか、そういったものを取っていかなきゃいけないのに、逆に不溶性、水に溶けないものだけ食べちゃうと逆に便秘の原因になってしまうというところもあるので、食事っていうのはプラスのものをやっていかなきゃいけないものもあれば、引き算マイナスな健康法としてもやっていかなきゃいけないものっていうのがあるので、食事の面っていうのはすごいちょっと難しいところではあるんですけれども、やっていくとなれば簡単、知ってしまえば簡単という、これよくそのヨーグルトとかって言われるんですけど、それはどうなんですか？乳酸菌を取った方がいいってことですよね。そうですね。で、乳酸菌っていうのはもう取った方がいいもの、善玉菌をこう成長させるとか増やすためにも必要なんですけど、乳製品の中の乳酸菌っていうのは体にいいんですけど、乳製品自体が腸に負担をかけてしまうんですよ。なので乳製品は取らない方がいい方の食事の方になってしまうんですね。そういうことですね。結構取ってる方多いですけど、そうですね。じゃあ食事っていうのはまずこれを取るっていうんじゃなくて、取らないものから始めるっていうことが大事だっていうことですね。それが一番だと思います。じゃあ腸っていうのはどういうことなんでしょうか？そうですね、腸っていうのは、自律神経の9割で占めてるようなものなので、自分の緊張とかストレスっていうのが腸に影響として出てきやすいものなので、よく緊張して、本番前緊張すると、トイレに引っこもっちゃうとか、ああいうのも自律神経 の、状態が反射として出てるっていうのは分かりやすいものだと思うんですけど、なので自律神経を整えていくっていうことが大事かなと思います。例えば睡眠の質を上げたりとか、その携帯の電池を寝るときにその近くに置かないとか、そういったところの細かい部分ですけれどもね、そういったところを直していくだけでも、便秘の原因を解消していくっていう形にはなっていると思います。なので腸に対して何かするっていうよりも、腸を司っている自律神経を整えるっていうことが、腸のケアになっていくっていうようなことですね。OK です。じゃあ最後の筋肉っていうのは、筋肉はあとはもう筋肉なんですけど、姿勢っていうと分かりやすいと思うんですけど、例えば呼吸が浅い方だったりすると、横隔膜ってこういうふうにドーム状にあるんですけど、それが使えてないだけで、どんどんこう姿勢がこう下に沈んでいってしまうってなると、腸って臓器の中でも下の方にあるものなので、上にある肝臓だったり、
胃とかっていうものが横隔膜にくっついてるので、はいはい、横隔膜が下がった結果上にある臓器がどんどん下に下がってって腸を、はい、あの構造的に圧迫してしまうっていうのがあるので、はい、まあ、運動することで腸を刺激することも大事なんですけど、はい、まあ、姿勢を良くしていくことで、うんうん、まあ、腸にスペースを与えてあげてくるっていうことも大事になってくると思います。はい、じゃあいわゆる便秘解消にこう動け動けっていうようなことって、はい、まあ、それも大事なんですけど、普段の要は止まってる時の姿勢もすごい大事になるっていうようなことですね。はい、はい、ありがとうございます。まあ、そのような形で、まあ、原因 1,2,3 そのそれぞれに対する対象 1,2,3 というふうにお伺いさせていただいたんですけど、はい、実際もっとやっぱり詳しく聞いていただいて、う、ね、もう、はい、もっとそれぞれのこう原因と対処法っていうところを多分伊藤先生にお伺いしなくちゃいけないかと思うんですよ。でそこで、まあ、伊藤先生にですね、はい、今回お願いさせていただきました。はい、はい、どんなものを作っていただいたんでしょうか。はい、もう頑張ってたった7日間で一生便秘にならない方法っていう動画の講座を頑張って作ってきました。はい、ありがとうございます。はいはい、まあ、今回ですね、私の患者さんだったりとか、もう本当伊藤先生の患者さんだったりとか、やっぱ便秘に悩まれている方がすごく多いっていうことで、まあ、伊藤先生に今回来ていただいてお話ししていただいたんですが、やっぱりこの動画だけでは伝えきれない内容って結構あるじゃないですか。そうですね。はい、そういったところで、まあ、今回ですね、伊藤先生にあのビデオ講座を作っていただきました。はいはい、あのもちろん無料です。無料のビデオ講座作らさせていただいて、はい、まあ、たった7日間で一生便秘にならない方法という無料のビデオ講座作っていただきました。なのでですね、まあ、このような、まあ、便秘の原因の対処法っていうところを今回もお伺いさせていただいたんですけど、その7日間で一生便秘にならない方法っていう動画講座の中では、はい、実際この内容と同じような内容なんですか、それとももっと違う内容なんですか。もっとこれを具体的にかつ詳しく説明してて、はい、まあ、食事とかだったらあのこれは取らない方がいいとかっていうものだったりとか、まあ、取った方がいいものだったりの、まあ、レシピだったりとか、はい、まあ、腸に関してだったりすると、まあ、自律神経を整えるためにやらなきゃいけないことだったりとか、はい、まあ、筋肉とか、あの僕が内臓の治療とかっていうのもやってるので、はい、僕があの当院でやってるその内臓の治療というものをセルフケア化させて、はい、あのお伝えさせたりとか、はい、もう本当に盛りだくさんになってると思います。はい、そうですね。まあ、なのでこの動画ではなかなかちょっと情報がこう伝えきれなかったところがあったので、まあ、もしですね、まあ、便秘をですね、一時的ではなくですね、そうですね、根本的に改善したい、はい、まあ、一生便秘にならないようなですね、まあ、体になりたいっていうですね、思われているあなたはですね、ぜひあの伊藤先生のですね、はい、たった7日間で一生便秘にならない方法という無料動画講座をですね、受講していただければと思います。はい、はい、まあ、下にですね、申し込みのリンク貼らせていただきますので、もし興味があればですね、申し込みしていただければと思います。はい、はい、ということでですね、今回は、伊藤先生にですね、はい、まあ、便秘の原因とその対処法という、はい、お話をさせていただきました。はい、まあ、興味がある方はですね、下に貼っておきますので、はいはい、申し込みしていただければと思います。はい、ではですね、伊藤先生、今回は貴重なお時間ありがとうございました。はい、はい、ありがとうございました。はい、ではですね、本日の動画はこれで以上になります。動画をご覧いただきありがとうございました。